始まりました。ブリッドチャンネル。ハロー。サスケです。アブキング。ここは日本じゃない。日本である。表参道のドミニク・アンセル・ベーカリーさん、クッキー生地にミルクを注いで食べるっていう珍しいスイーツがあるということで来ました。興味深いやね。レッツゴー。はい、買ってきました。こちらです。じゃんじゃん。これがミルクを入れて食べるスイーツ。見たことないでしょ。注ぐってのは分からない。分かる。注ぐかどうかも分かんないよ。どうやねん。添える添えるってなんだ早速開けていきましょう。ふわってやる。あれ、エレベーターみたいな。エレベーター感覚で開けられますよ。チーン。あ、チンは違う。チンはこうか。いいよもう開けよう。扉の向こうは夢のまた夢。オープンザファイヤー。わーわーわー。ふかし本当だ。ふがしみたい。こちらが乳液でしょうか。ドモグルリンクル的じゃないか。ミルクでしょ多分。取り出してみる。あ、意外と硬い。そりゃあ注ぐんですよ。これ柔らかい。筒です。え、取り出します。こうなってる。へえ。チョコがあの入ってるのかな。チョコクッキー入れます。入った入った入った。これどうやって食べるの確かにこのままさ放置してたらさ、うん、だんだん染みてくるのかな。放置してみたでもこれ全部入んないね。量的に、器的に。あ、確かに。こぼれさせるのかな。あえて飲むのかな。飲みながら飲むの。飲んで食って飲んで食うんじゃん。煙突。じゃあ一口目じゃんけん。ブリッドじゃんけんする。うん、せーの、ブリッドじゃんけん。じゃんけんいけー。いやこれ痛いな。いただきます。飲むだけ。ただおー、ちょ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 。あー、これ食べた。これどんな味するんだろう。いただきます。まずね、中のミルクがめちゃくちゃうまい。もうこれ一気に飲み干したい。じゃこのまま飲めばいいんだ。違う違う違う。あ、気をつけないと多分これ全部飲んじゃうよ。うまい。めっちゃうまい。なにこれ。柔らかいクッキー。あ、そうだね。濡れクッキー。これ食べ方合ってるの。ちゃんと調べた方がいいかもね。調べよう。トンルックさせずと。ここになんか食べ方書いてたりしないよね。あ、書いてある。やばいやばいやばい。書いてある。やばいやばいやばい。召し上がる際はクッキーを温かい状態のオーブンもしくはトースターで10から15秒加熱した後、冷たいミルクを注いで召し上がるくらいだったよ。どうやって食べるとは書いてない。あ、食べ方のコツは牛乳を少し飲んではクッキーカップをかじって。あ、じゃあ合ってんだ。はい、10秒チンしてきました。はい。なんか内側が溶けた。本当だ本当だ。で、香ばしい匂いが。あ、ちょうどいい。どうぞ。まあ、じゃんけん勝ったからな。やり直してもいいんだぞ。うん、さっきよりサクサクしてる。行こう。あ、ちょっとバカバカなのこの人。ほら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 。バカなんだけど。ねえ、牛乳あるとこ壊したらそれはこぼれるでしょ。うん。おいしい。口の中でココアっぽくならない。口で混ざるって感じだね。うん、口。一体もっとチンしてもいいかも。だから熱々の方が美味しいのかな、もっとね。あ、でも余計硬くなっちゃうのかな。うん、新しい。ねえ、ねえ。さっき食べ方にちょっとずつ味わう食べ物ですって書いてあったでしょ。ガツガツいってんの。これ内側にチョコが塗ってるよね、多分ね。それが溶けてきてるの。だから中に入ってるのがホットチョコレートみたいな感じなの。チョコレートのさ、シリアル牛乳で食った時のさ。そこすごい、熱い。うん、これは表参道にありますんでね、皆さん行ってみてください。他にもですね、おっきいマシュマロをお客さんの目の前でバーナーで、うん、わーって焼き目をつけるというスイーツもあったりとか、もうほんとおしゃれなんで、ぜひ皆さん行ってみてくださいね。それでは Twitter、Instagram フォローよろしくお願いいたします。チャンネル登録もぜひ。それではさよなら。